ちは。今日もちょっと手短なんですが、作ったものを紹介していきたいと思います。今回は編み図や編み方などはハンドメイド作家さんのハッピーニッティングママさん、また下のブログの、ブログ URL などちょっと掲載したいと思います。私の作家の方の動画を見ながら、麦わらっぽいエコアンダリアを作りました。帽子を作りました。で、こちらのモチーフは別の作家さんなんですけども、ミータンさん、もう一つのハッピーニッティングママさんの動画を拝見させていただきながら作った作品を作ったものなんですけども、じゃあカバンを作りました。やっとね、ワンカバンってちょっと作り上げられたんですけども、途中ちょっと糸が切れてしまったので、過去に作ったミニチュアの小物を糸をほどいて、同じエコアンダリアだったので、まあ、それはできるのでそんなに合わないということもよかったと思いました。ちなみに私は6万円は吉田作家さんなんですけども、下の URL を見つけて書いてもらったんですけども、キーさんという方が合わせていただきます。これは私は1段だけ先に